うわすごい、見て、めっちゃ綺麗。すごいな。今日こんなとこで釣りしてたよな。やばいです。原料取ってよかったね。そうですね。お疲れ様です。今日の明良丸さんのと一緒に回った釣りの釣果で大会にちょっとエントリーしました。はい。なんか声がかってる。すごい。クエおる。今日頑張って釣ったやつやな。はい、モスさん、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。今日は初めてやな、魚釣りこう誰かに連れてってもらった。いや、本当になんて楽しいんでしょう。第1話で釣り船に乗らんって言ったら撤回しましょう。いや今日は釣り船乗ったな。がっつりなりましたね。釣り船優秀、船も優秀。いや、ほんまにあね。んだけの波であれぐらいで済むやん。もうね。こんな荒れ狂う海で絶対釣れへんと思うところで釣れるから。マジっすか。ね。進捗ちょっと食べようよ。はい。何どうですか。じゃあこれしてる。マジっすか。もう新鮮その。いただきます。ほんまに締め方もめっちゃ上手で。うまい。またそれもレクチャーしてもらったんですね。あ、そうですそうです。うわ、そこめっちゃうまそうっすすね。ごい。ここですね。やばい。これやばい。今日釣ってきた。さっきまで生きてたやお仕事お疲れ様お疲れ様です。でさ、大好物を釣ってきてくださってありがとうございます。よかったです。つ。けいこちゃんの釣りの世話全部豚にやってくれてる。私最初全然釣れなくて、で、豚兄がよっしゃ次絶対釣らすからって言ったらひらめきです。あれすごい。やばい。しかもやばいね。ヒラメは豚兄が今日食べたいって言ってましたね。そうなんか今日縁側食いたいなとか言ってた。そうその次に釣ったもん。そう後ろけいこちゃんが釣るという。そうなんです。60センチのヒラメ。やばいです。海面から目つきなんやと思いました。これでお腹いっぱいになったから。そうですね。ほんまにまだまだ。まだカンパチとヒラメシ出てくる。やばいしらめ食べたい。これ入れましょう。わあ今日カンパチとかめっちゃ楽しみよ。いや、釣り好き釣ったことなかったんですよ。なあ。初めての女子をケンジさん、カンパチばっかり釣った。ケンジが3匹。ケンジさんが釣ってくれたカンパチ。いただきます。いただきます。うまい。やばい。めっちゃ出てる。そう。いいわ、めっちゃ美味しそう。絶対美味しいと思う。絶対美味しい。
まいです。今回の船釣り部門第3位はダンケンジさん、3位入賞です。マジですか。あれがありがとうございます。すごい。買った商品ははい1位か思ったんだなんけどな。と伊勢海老です。伊勢海老です。すげえ。生きてます。2匹やと思ったら3匹おる。あ、3匹嘘。伊勢海老3匹です。おめでとうございます。いいなケンジ。すごい。青物部門第2位はダンポタニー。何俺。よし。よし。イエ第2位と商品は何を釣った？何を釣った？メジロうん。 82センチ。 82センチ。80オーバーでブリじゃないの？ブリじゃないの？ブリっていうところもまだ僕からしたらメジロだな。なるほど。そうですね。プライドとしてあ、そうですね。90オーバーよね、最低でもね。メジロ大。メジロ大で。はありがとう。おめでとう。じゃん。天然クエ鍋付きペア食事券でーす。クエの町。おめでとう。おめでとうございます。青物部門第1位はじゃじゃん。モッサン。私？メジロ 84.5 センチ。モッサン優勝です。まさかの優勝です。じゃん。え？天然クエ鍋付きペア宿泊券です。宿泊？そうです。奥様とぜひ。はい、ありがとうございます。いいね。これ全国大会？ありがとうございます。じゃあこれでということは我ら。ワンツーワンスリースフィニッシ痛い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 。ュ。もうないやろ？もうあんの？まだあるのなんか。何釣りました？ちっちゃいチ下火だねャリコ。チャリコも釣りましたけど。エソも釣っとけ。え、そうも釣りましたけど。嘘や嘘やろ？モッサン何ですか？なんて書いてあるんですか？なんと船釣り部門、多魚種部門みたいなのがあって、天然クエ鍋付きペア食事券です。あ、ヒラメ60センチ釣ったからね。そう、ヒラメそう。おめでとうございます。素晴らしい。いやでもなんかたまたまね、台風かなんかで大会が延期になってたまたま今日だって。ほんま今日はいい釣りでした。まさかの釣れただけでも嬉しかったのに、まさかの釣り大会でみんな入賞する。そう。しかも表彰式に出ないという。表彰式中はラーメンだった。次もうちょっとでかい魚って何ですか？マグロ？マグロ？いやまだカンパチもさ、俺カンパチ128センチだ。僕がついたやつな。でっだから多分机よりもこれぐらいのカンパチ。マジっすか？モッサンドラゴドですよ。ほんまですよ。何調子乗ってるんですか？なんとかね、結果もできてありがとうございます本当に。ありがとうございます。楽しかったです。ごね教えていただいたことも本当小谷もよくしてもらって、いろんな人によくしてもらって、なんとかね、みんな釣れたしよかったもん。で大会でもね、まさか俺が優勝してね。こもってくそこは言いたい。じゃあみんなで最後に締めちゃおうか。あれで。釣りスリー。ビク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 。神経締め。ピタピタ。